ラブカス TV 川口学です。今日はロールスロイスの新型ゴースト、これが発表されましたので、内外装徹底チェック行ってみたいと思います。さあ、これがロールスロイスの新型ゴーストですけれども、こうして見るとやっぱ顔つきが本当に現代的な感じで、こう発表の時は意外になんかかなり現代チックな感じになっちゃったかなっていう感じを受けたんですけれども、実際に見るとやっぱり相当な迫力もありますし、その面の構成の仕方なんかもすごく見れば見るほどきめ細やかな造形してるなっていうのがもうよくわかるものになっています。今回はですね、非常になんかこうクリーンな感じになったのが印象的ですよね。今回ポストオピュレンスというですね、日本語で言うと脱贅沢というテーマでデザインされたモデルということなんですけれども、当然ロールスロイスとしての存在感は非常にあるんですけれども、どこかやっぱりこれまでとは違って非常になんかこうシンプルでクリーンなデザインが特徴ですよね。丁寧な作り込みがなされていて、この辺りのライトの切り方もそうですし、このバンパーのですね、開口の切り方なんかもそうですけれども、これまでにはないシャープな、そんな造形になっているんですが、ただのシャープさを実現しているだけではなくて、ちゃんと作り込みのですね、丁寧さが随所に現れている、そんなデザインになっていますよね。そしてやっぱりこうして見ると余計なですね、パーティングとか継ぎ目とかっていうのを極力排しているのが特徴で、本当にこうパッと見た瞬間に美しい、そんなですね、存在感を持ってますし、ファントムの重厚な感じにとはですね、全く違う、なんかこうどこか少し軽快な感じもある、それでいて存在感があるデザインになっているというのが特徴ですね。で、今回パルテノングリーンなんですけれども、これパッと見ると分かるんですけれども、実は中にライトが仕込まれていて、うっすらと光るような、そんな演出もなされていますね。で、サイドに回ってきますと、はい、こんな感じで全長もですね、 5.5 メーターと非常に大きなサイズになっているわけですけれども、でもやはりファントムなんかと比べると非常にこう伸びやかなフォルムが特徴という感じで、この辺りもですね、ファントムとは違った、なんかこうより、どうぞ、若々しさを持ったデザインになっているというのが特徴といえる、そんなデザインになっています。ただし新世代のデザインですけれども、ちゃんとこのように手書きのコーチラインなんかはしっかりと入っていますし、ロールスロイスの伝統のですね、ウィンドフレームですね、ウィンドフレームは当然こう一枚ものになってますので、継ぎ目がないというものになっております。実際に見るとこのような感じで、 A ピラーから始まってルーフラインから C ピラーまでずっとつながったウィンドフレームを持っているというのが特徴ですね。そしてリアから見るとこのように、テールレンズがこうパーティングのないリアのフェンダーから続いたですね、部分にこのように埋め込まれる感じで、なのでこう浮かんでるような感じのデザインになっていると。周りが、赤の LED で、で中にウインカーとかですね、バックランプとかそういったものが入っているスクリーンになっていて、ここにもロールスロイスのロゴが入っています。でタイヤですけれども、フロントは255の 40R21 というサイズになっていて、一方のリアは、285の 35の R21 ということで、リアタイヤの方がやっぱり少し太いということになりますね。でこの車の場合は四輪相談も備わっていて、なおかつ四輪駆動ということになります。なので、巨体ですけれども、走らせるとコンパクトな感じられるような走りを生んでいるということになります。でエンジンですけれども、エンジンは 6.75 リッターの V12 のツインターボということで、850ニュートン発生するというのは相当にトルクは出ているものですけれども、構造を見るとやっぱアッパーの部分がすごいですね。このリブの入れ方とかもかなりきっちり入ってますし、なおかつフロントのバルクヘッドとこのサスタワーをこう合成パーツで保護してるんですけども、最近結構
この手のですね保護の仕方流行ってるんですが、これでフロントのクロスメンバーとサスのアッパーの部分のところをつないであげているということになります。でタワーバーみたいなものは入ってないですね。でプラナーサスペンションの特殊な構造はこの中にあるということになります。でちなみにボンネットはダンパーが2つでキャッチが2つあって、でこの穴はスピリットブレイクスタシーが格納される部分ですね。それは開けるとこのようになっていて、はい、これがボディの止まっている時にですねかかるカバーですね。でこれが実際にイグニションした時には上がってくるということになります。で今回プラットフォームはですねファントムとかカリナンとかにも使っているもので、バルクヘッド二重構造になっていて、フロアも二重構造になっているという、そういったですねプラットフォームになっています、アーキテクチャになっています。でインテリアちょっと運転席からチェックしていきたいと思いますけれども、もうパッと見た瞬間にかなり入るのがはばかられる非常に素敵なインテリアですけれども、ホワイトとパープルですね、この組み合わせ、ホワイトとバイオレットの組み合わせで、白に美しいステッチとパイピングが入っているという感じになります。で一方でダッシュ周りはブラックで、なおかつ白いレザーがちょっとパイピング的に入って、そこにバイオレットのステッチが入っていて、で全体はですねちょっとこうブラックのウッドっぽい感じの素材になってますね。このあたりも従来から比べるとだいぶすっきりとした印象があります。じゃあ乗り込んでみたいと思います。ペダルはオルガンタイプで、はい、フットレスもしっかりしたものになっていて、なおかつロールスロイスといえばこのカーペットが、もうふわふわのカーペットがおなじみですけれども、で乗ってみると、まあ、目の前のですね、メーターなんですけれども、リングが3つありますけれども、中身は全部カラーの液晶になっていて、でさらにその横にナビの画面があって、そして時計があって、さらにここにゴーストの名前が入ったパネルが入ってるんですけども、ここも天井のスターライトヘッドライナーと同じようにちょっとこう星空っぽい感じの表現になってますね。この部分はこれはブラックアッシュというか、なんかブラックとグレーのウッドになっていて、あの一つ一つのパーツ自体はこれまでのロールスロイスのパーツとやっぱり近いんですけれども、その配置とかデザインが非常にすっきりとした印象になっているのが特徴という感じですね。でこの辺りのエアコンの風量とか温度設定、そういったスイッチはまあおなじみのものになっています。開けるとこのようにドリンクホルダー横に2つあって、その後ろにコントローラーがあって、でさらにその後ろにボックスがあります。そしてその後ろに、はい、このようにコンソールボックスがあって、 USB の C が1個とこの薄く光ってる丸いものが 12V のですねソケットですね。でこちら側にはホルダーが備わっています。でミラーですけど、ミラーはこれ BMW のこう ETC が入るタイプのものなんで、これ日本車はみんなこれなんですねきっとね。で天井のライトもここあたりうっすらと白く光っていて、なおかつここにランプが別に置いてあって、でこれがスターライトヘッドライナーのスイッチですね。じゃあリアシートに座りたいと思います。でリアの、はい、これですね、ポケットも内側がこの紫の革で仕立てられていて、そこの中に USB の C が入ってます。はい、リアシートこんな感じで、まあこれはあのエクステンデッドじゃないですけれども、エクステンデッドじゃなくても当然非常にゆとりのあるリアシートになっております。膝前はもうレッグスペースを測る必要がないぐらいのかなり余裕があって、そしてシートレールも見てください、このメタル製のシートレールが備わっていて、この吹き出し口のところもクロームの吹き出し口になってますね。でこのフロアマットが、このフロアマット家に持って帰りたいぐらいふかふかのフロアマットがついております。そしてここにスイッチがあるので、このスイッチを押すとこのようにケーブルが倒れてモニターが出てきてと
という感じで、すごいですね。もう完全に自分の部屋のようなそんな空間になっております。でこれでテーブルが収納されると。そしてエアコンの下敷き2つあって、ちゃんとこのスティックがあって、これ開閉スイッチですね。で温度設定がここにあって、その下にディスクとヘッドホンのジャックが繋がってます。でセンターコンソールですけれども、コンソールはこうするとこのように、はい、コントローラーが備わっていて、でここパワーシートのスイッチですね。でこちら側が、はい、このようにちょっとこうシガーライターソケットのところがうっすら光ってるのが素敵ですね。コンソールになっていて、でこれはどうもこの車の場合はシャンパンクーラーが、はい、このように備わっています。温度設定は2段階で、ノンヴィンテージは6度、ヴィンテージは11度という感じで、皆さんいいんでしょうか、こんな豪華なところに私収まってしまいましたけれども。でホワイトのシートで、このちょっと入ってるバイオレットのパイピングとステッチが非常に美しいです。こんな感じで、でドアにはこのスピリットベイクスタシーのエンボスが入っていて、という感じで。そしてロールスといえばこちらスターライトヘッドライナーが、はい、備わっています。これ職人が一個一個このファイバーを埋め込んで作ったものになってるわけですけれども、これ流れ星の機能も入っているので、流れ星が流れるようなそんなものになってるわけですよね。はい、これ私出たいんですけど、これここそれがあの閉めるときはボタン、うん、で開けるときはまず閉まった状態で一回引っ張ると、うん、変わって開くんだ、ちょっとだけ開きます、うんうん、そこで、まあ、安全の周りを確認して、大丈夫だったらもうちょっと戻して、もう一回引っ張ると、あ、また変わった、あ、そうそうそう、了解です。ちょっとじゃあ一回閉めさせてもらっていいですか。はい、で押して閉めると。で降りるときはこうちょっと引くらしいです。そうするとこれでちょっと開くということ でさらにこのレバーを持ってる間は自動でスーッと開くので、電動でこのようにこう引いてる限りはずっと開いていって、離した途端にまあこの位置で止まるっていう、そういう仕組みになっています。でトランクルームはこんな感じになります。すごい、上もカーペットが張ってあって、下も当然カーペットが張ってあって、こうして見ると意外に左右にえぐり込みが入っているのが特徴ですね。これゴルフバッグとかもこのままいけるような感じの、そんな荷室になっています。でさらにここは奥行きはですね、シャンパンクーラーの部分が盛り上がってますけれども、結構奥行きがあるのが特徴で、これリマーの XL とかでもそのまんま乗るようなスペースになってますね。ちなみにフロアはこのままの状態から固定ということになります。それにしてもこのボディカラーがすごい不思議なボディカラーで、こういうですね、開けると普通にグレーに見えるんですけど、表から見るとホワイトにも見えて、でも見る角度によってグレーになったりとか、そういった感じでちょっとこういろいろ見る角度によって色が変わるカラーなんですけれども、多分ソリッドだと思うんですけれども、にしても非常に不思議なカラーになってますね。さあこちらがエクステンデッドなので、リアシートがさらに広い仕様ということで、足元こんなに広いです。ちょっと失礼させていただいて、こっちは黒とホワイトのツートーンで、ステッチがオレンジという、またこれもめちゃくちゃ洒落てるものになってますね。で座ると、はい、こんな感じで足元はもう足を伸ばしても
前のところに届かないぐらいのですね、そんな余裕があります。これどんな感じかというと、皆さんに見ていただきましょう。こんな感じで超余裕な、はい、こんな感じになっております。相当にくつろげる空間ですね。そしてここにシャンパンクーラーが備わっているということになります。この辺りは一緒ですね。そしてスターライトヘッドライナー、美しい。これだから夜見ると相当に美しい見栄えになるわけですよね。でさらに、はい、ここに、うわー、これぞまさに舞踏会仕様だね。このミラーは金かかってるな。光り方がまたこの LED なのかもしれないけど、あえてのこの照明の柔らかさがさすがという感じですね、はい、今運転席かなり一番前にしてありますけれども、相当だから足元は広いですよね。はい、このような感じになっていて、じゃあちょっとドアを閉めます。めっちゃ静か、超静寂でございます。でこちらも同じように、はい、これエンボスが入っていて、まあ、この部分がだから長いってことですよね。エクステンデッドなのでこの部分長くなっていると。ノーマルでも十分長いですけれども、ここは長くて、ここにもロールスロイスのマーク入っていて、スピーカーグリルも美しいですね。お、いらっしゃいませ。こんにちは。もう僕は自分の撮影は諦めたので、はい、ジーヤ誰か閉めてくれないのか。ジーヤがいないと何もできない子が来ました。まあとは言っても、はい、うわすごいな。どうなの、エクステンデッドが最初から出るのはすごいですよね。あのグローバルで言ったら、中国市場一番最初行って、うん、だから3ヶ月ぐらい遅れてたんですけど発表は。なのに今回はそう、日本は同時に来たと、うん、4000万オーバー。おみちゃん何色頼んだの。まあやっぱ白じゃないですか。さっきのさっきの白ですかね。さっきの白で、あれいいよね。やっぱでもちょっと欲しいね。まあでもレースだね、やっぱね。確かにレース待ちだね。そうレース、その時はあれの LC コンバーチブル売るんですか、やっぱり。まあ高ければね。だって LC1 年経っても値段落ちないでしょ全然。まあ LC 多分値段落ちないと思います。相当落ちないと思うよ、そういう意味では、うん、あれ消えちゃったよ、スターライトヘッドライナー。なんで、あこれね、ドアを閉めて、 あ流れ星出た今これ。え、見えなかった。見えなかった、見えなかった。やっぱあのこれラッキーな方にしか見えないんですよ。おい、俺さっきからずっと見てんだけど見えない。あ流れ星見えた俺今。あ遅かったですね。やっぱこっち乗った人にだけ見えるんです。そこに、あそこにもあった。あ結構流れるじゃん今こっちにも。結構流れます、こうやって見てると。よかったですね。もう僕今日撮影諦めたんで、マーブさんの方の撮影に出て終了です。マジで、うん、もうやめました僕は。ゴミちゃんが出てるっていうだけで回るから、ぜひやってください、いろいろ。はい、説明してください。これは何ですか。これは時計。それ閉まんないの知ってた、そっちだと。まあごめん、はい、さすがだね、さすが分かってるね。はい、というわけで、ロールスロイスの新型ゴーストチェックしてきましたけれども、いやーこれは相当にすごいですし、かっこいいですよね。これはちょっと実際に試乗するのが非常に楽しみな一台です。というわけで最後までご覧いただきどうもありがとうございます。チャンネル登録いただければあなたの次の愛車が見つかるかもしれません。そしてラブカーズ TV では取り上げてほしい車企画ございましたら、コメント欄にリクエストいただければと思います。それではまた別の車でお会いしましょう。ラブカーズ TV 川口学でした。